こんにちは、ハコです。今日はカナダ人のバレエ教師ヘレン先生をお迎えして動画を撮っています。どうして、ヘレン先生をねお迎えしたかというと、実は今このねスタジオでヘレン先生にバレエを教えていただいています。はい、でどうして一緒にやっているかというとですね、まず初めてねヘレン先生にお会いしたのは横浜で16年間セミナーをされていて、でそちらに私のね娘を連れて参加させていただいたのがきっかけです。でそこからですね、いろいろ、私の解剖学の話とか体を整えるお話とかを、させていただいて、これは一緒に教えたらいいんじゃないかっていうことで今に至っています。で私はですね、もともと本にもね書きましたけれども、バレエを始めてからどうして西洋人のような体になれないんだろうとかね、足がまっすぐならないとか、バレエだとねターンアウトって言って外足にするんですけど、私はできなかったんですね。で踊りにくいし、どうしてだろうってずっと思って、そこから体の勉強をね始めたんですね。なのでもともとバレエがきっかけで体の勉強を始めて、でそれからもちろん自分のね体が動きにくいってことは分かったんですけど、今度は同じように悩んでいるお子さんたちにねどうしたら動きやすくなるかっていうことをお伝えしたくって、バレエのお教室をこちらのスタジオでもやってるんですけれども、でバレエはきちんとねちっちゃい頃から教育していく必要があって、そこをヘレン先生は知っていらっしゃるので、このスタジオで私は体を整えることを主に教えて、バレエの教育っていうところに関してはヘレン先生にやっていただいています。はい、で実は私はね自分がバレエを踊るっていうのもそうですし、教えるっていうことも通じながら、日本人の方たちにどうして踊りにくいかっていうこともそうだけれども、ウエスタン、西洋人の方と何が違うのかっていうことを伝えていくことで、もっとバレエが楽しくなったりとか踊りやすくなったりとか、あとは上手になったりとか、またプロになりたい子たちはどうしたらねプロになっていく時に自分でねきちんと体を整えていくことができるようになるとかね、そういうことを、次世代のお子さんたちに伝えていきたいので、ここでねバレエを取り入れています。ではですね、まずヘレン先生に自己紹介をしていただきましょう。I graduated from Canada's National Ballet School and danced in Canada and New York for a few years, and then I came to Japan.So I've been teaching ballet in Japan for over 30 years. And then I produced the seminar that you were talking about for 16 years. In my ballet school and in the seminar, I noticed some differences between foreigners and Japanese. ヘレン先生がセミナーを開始されたのってもう16年前18年前、結構前ね。だから We started in 2003 and we finished in 2018. ってことは2003年の時って多分日本には、ヘレン先生がされているようなセミナーはまだなかったと思うんですよね、あんまり。今は海外から先生たちを呼んで、セミナーをして、それ自体がオーディションになっていって、例えばサマースクールのスカラーシップ、奨学金だったりとかをいただけるっていうセミナー結構増えてるんですけれども、当時そういう日本に海外の先生とかを呼んだりとか、海外の先生のレッスンを受けられるっていうセミナーがなかったと思うんですよね。Not very many. あまりなかったので、先駆けだと思うんですね。で私ヘレン先生のセミナーに娘を連れて行ってすごくいいなと思ったのは、技術を教えるっていうよりは、先生たちが体の使い方だったりとか、いろんなことをね教わることができるんですね。
なのですごくいいセミナーだったんですけどね、残念ながら2年前に終わってしまいましたが、でもちょっとね今考えてるだけですけど、もしかしたらオンラインセミナーになってカムバックするかもしれないので、それもねお楽しみにしていただきたいと思います。でさっきヘレン先生が言った日本人とウエスタンのね違いがあったっていうことなんですけど、私もそれは感じてるんですね。で私がやりたいことは、ウエスタンで正しいって思ってたことをそのまま日本に持ってきて、日本人にこれが正しいってやるとね怪我をするんですよ。私が自分で分かってるんですけど、やっぱ体の、作りも違うし考え方も違うし、いろいろ違うところがあって、それを確かに海外のバレエ学校とかでね正しいって言われてることをそのまま日本に紹介してしまうと、実はそれが当てはまらない場合だってあるわけなんですよね。なので私はその海外の文化をそのままえいってこう放り込むんじゃなくて、橋を作って翻訳しながら、これはすごくいいんだけど、でも日本人の人のためにはこうでってこうアレンジしながらきちんと届けていきたいっていう気持ちがあって、ヘレン先生にいろいろお願いして、バレエのお話を伺ったりとか一緒にやっているわけですね。でちょっとヘレン先生、日本人と西洋人の人の違いで一番大きなことは何でしょうね。Well, many dancers from my seminar were going abroad, and I was helping them. And I think one of the biggest differences is the way they think. The problem is that ballet looks the same here and in other countries, so they expect the thinking to be the same.But gradually we find out that it's not. なんか私は体の面からすぐ考えちゃうんですよね。西洋人と日本人体違うしとか。でもそういうことだけじゃなくて考え方も違うんですよね。でもこう踊ってると見た目的にバレエはバレエなのでね、同じことをやってるように見えるんですよ。日本人も西洋人も。だけどやっぱりヘレン先生長年、いろんなバレエ学校に留学した子たちのお悩みを聞いたりだとか、逆にバレエ学校の先生からどうしてなの、日本人の子どうしてなのってお話をいろいろ聞いて、これはバレエだけの問題じゃなくてその考え方のね問題違いなんじゃないかなっていうことを発見されたわけなんですね。なので次回は、その違いは一体どこから生まれてくるかっていうことについて詳しくお話ししていきたいと思います。チャンネル登録ぜひお願いします。参考になったりいいなと思ったらぜひこのねグッドボタン押してください。質問があったらぜひねコメント欄に書いてください。ではでは。